隙間なくなるまで。うちがこっちからなの。もう閉まらん。閉まらん。ほら。じゃあ両方が疲れてる。あ、下ろすってこと？かけて。はい。はい。さっきよりスムーズです。つかかってない。いいよ。止まった。隙間あるよ。見える。あ、これ。ほら、これ上に乗ってみて。何の音？今なんかやばい音してる。お父さん？スマホだ。ちょっとここまで。ちょっと待って待って待って。お父さん。ほんで。あ、いいよ。上げてって。オッケー。両方？うん。あらま、太陽が足りませんね。今日晴れてないからね。電池溜まってないね。どうする？ほらね、電池がまず溜まってない。はい。おお。いいじゃん、めっちゃグラグラしてるけど。
す